バッターは田村。先ほど、ここでコントロールミスが出ました。デッドボール、もろにバッターにボールを当ててしまいました。さあ今やはり怪我が重いんでしょうか。ついにプロ野球ファンの待ちに待ったペナントレースが始まりました。155キロで盗塁でしたね。点入れています。大きくリードはしてますけど、この後どういう試合展開になるか分かりませんから、取れる時に取っておきたいですね。さあ序盤から大きな差をつけていますが、攻撃の手は緩めません。前の打席ではフォアボールを選んでいます。あっとデッドボールだ。当たってしまいました。押し出し、1点が入ります。今ベンチに下がっていきます。どうやらどこかに違和感があるようです。今やはり怪我が重いんでしょうか。交代のようです。ここは当然という交代でしょうか。カープピッチャーを変えます。さあマウンドを任されたのは笹岡、今シーズン初登板です。この場面で出てきましたね。しっかり攻めていきたい。あっとデッドボールだ。当たってしまいました。押し出し、1点が入ります。今ベンチに下がっていきます。どうやらどこかに違和感があるようです。さあマウンドに上がったのは笹岡、今シーズン初登板です。あっとデッドボールだ。当たってしまいました。押し出しで1点が入ります。やはり痛めました。どういう試合展開になるか分かりませんから、取れると。あっとデッドボールだ。当たってしまいました。今ベンチに下がっていきます。やはりピッチャーダメなようです。さあマウンドに上がったのは笹岡、今シーズン初登板です。